で、餌が僕に持ちかけた交渉だと、餌に振りまく障害を全部能力で受け流せば OK って感じ。理想は全部相手に跳ね返してくれると助かるな。多分俺の攻撃程度だと相手にダメージ一つを得させることも難しいだろうしな。どんなに弱っていようが。そもそもあっちには現段階で最大火力が揃ってる。俺が前線に出る幕は多分ないと思うよ。イレギュラーはあったけど、それでもしっかり体勢を立てていればこっちが負けることはありえない。負けはない。それだけ強いカードがこっちに揃っているんだ。負けたら俺の想定と策がダメだっただけだよ。本来はそんな戦いだよ。興味ないね。とりあえず勝ってもらわないと交渉が成り立たないからね。意地でも勝ってよ。一人だけ気持ちいい思いするのは許さないから。マジで本能で動いてんだな、こいつ。二人の強い気配を辿ってきたのに、途中で消えた。つまりあいつに飲まれた可能性が高いな。もうあれ虫の息じゃない？さっさととどめさせば。簡単に言うな。そもそも最高火力の二人の猛攻に耐えている時点で俺では無理だ。それにその二人もあいつに飲まれている可能性が高いんだ。救出しないことには討伐はありえない。それじゃあどうすんの？でも足も出ないなら餌食われて終わりじゃない？吐き出させるしかないよな。こういう使い方もありだよな。ノラ、ウルミゴーラ、フラミ1オーラ、残りの1オーラをノラに。ヘブンズハート、ノラ召喚。まさか私の初任務がそれですか？立派な相手のオート役になってくれ。能力戦闘はできなくても質量を増やすくらいはできるだろう。内側をパンパンにしてやれ。さすがだ主様よ。まさかノラをオート役として使うとはな。笑いすぎよ。ノラだって精一杯役割を果たせるのだから、どんな命令でもね。飲み込まれる条件はわからん。だが追い込まれないと飲み込まないなら追い込むまでだ。主様、ウルが必要なら再召喚でこの場に呼び戻すことが可能ですが、呼んではいかがでしょう。一番オーラをもらっているウルに仕事をしてもらいましょう。そうだな、ノラは相手が回復しないように邪魔しててくれ。わかりました。ウルは呼ばない。弱点が一切見えない。つまりあいつの弱点は外側じゃなく内側だ。ならウルを出したら内側での決定打にかける可能性が出てくる。さあノラを飲み込め、お前の中にいる仲間を吐き出させてやる。私に言葉が通じないと思って堂々と、目の前で話して私が飲み込むとでも思ったか。アリシアの記憶に鮮明にある、こいつが今回の暗躍者、こいつを支配すれば私が全てを支配できる。食らうのはお前だ。インフラヒステリー。フィラーノ、俺の現象を野良に変えろ。はいよー。なんだと？ユグの花、ラストペタル。フィラーノ、全力で俺についてこい。どういうつもりだ？逃げた。味方を残してなんでそんな真似を。あ、約束破るつもりか。絶対にそうはさせない。考えはわからない。だが今は治療に専念できれば。な、なんだ、体が膨れて？さすがに清掃と髪飾りは無理だな。まだ大きくならないと意味ないか。ノラー、ファイト、もっと大きくなってこう。裏が見たら絶対にバカにされる。お腹が、体が、裂ける？アリシアの記憶に何か情報はないのか？ゲストとして俺の従属たちを呼ぶ。だけど能力で呼んだ従属は俺の死によって消えてしまう。俺は絶対に死ねない。だからアリシア、しっかり護衛を頼むな。そうだ、パソの命を奪えば体内で暴れている現状を消せる。せっかくソルテとラルを取り込んだんだ。これ以上復活でされてたまるか。無縁とは何事だ。お前が俺にすぐ追いつくってことは敵はもっと早いだろうな。フィラーノ、時間を稼ぐ、地上に出るぞ。約束絶対に守るんだよね。守るしかないだろ。俺を死なせない約束を守れなかったら必然的に約束も守れないけどな。神格解放。正直一か八かの賭けだ。エラーの体内を人の常識で当てはめるだけ無駄なのは分かってる。だけど無限なわけじゃないはず。よし、ここまで来たら。無事だったんだね、主様。それで進捗は？もう少しで元凶が襲ってくる。ノラがうまくやれば一気に攻め込める。もう少しだ。耐えてくれ。私は大丈夫だけど、そろそろミエルがヤバいかもね。まだ来るの？もう脱血寸前だからやめて。ギブアップ。やめたら私たち死んじゃうよ。どうせ死ぬならもう全部私にちょうだい。この子あれだ。ちょっとだけお金貸したら調子に乗ってガンガンお金借りてくるタイプだ。甘さを見せちゃいけないタイプだ。お前は絶対に。あれが元凶。全然原型とどめていないね。さっきよりも崩れてる。あと少しだけど。まだ中にいるみんなを吐き出してないのか。どうするの？まだ逃げてたらいいの？フラ、あいつの体内から全員を吐き出させたいんだけど、何か嫌がる。破裂を待ってもいいんだけど。簡単だよ。破裂しそうなくらい膨らんでいるなら。戻って破裂させればいいよね。バカ、触れたら吸収されんだよ。インフラヒステリー。お互い吸収し合う体してるから何も変わら
てそ、風穴開けてあげるから内側からさっさと出ておいでよ。無策に突撃して。帰ったら説教だ。ノラ、せっかくフラが頑張ったわけだし、今回は勘弁しましょうよ。いいから早く壊せ、ここから全員が出ればこいつを撃破できるのだろう。何？私は壊して撃破できない。壊した後の穴の入りをお願い。任せなさい、ソルス、外から開いた穴を絶対に撃ち抜いて。準備開始。ホールクリアホヤ。から消えた。フラの消滅と一緒に。だから言ったんだ。まったくこれで少しは反省してほしいものだ。フラ、もしかしてわざとそんな役割を担ったんじゃない？予定ならもっとや理由はあったわけだ。自己犠牲をありにしてしまったら、主様が悲しむだろう。まったく。おお、意味な感情。味方から犠牲者を出したからすごく悔やんでるいい感情。なんだ、この違和感は。確かに目の前で消滅した。なのになんでまだ腑に落ちないんだ。おかしいな、まだこの星が無事だ。私の勘違いだったのか。ですが危険なのは間違いないですからね。ラルの結界に全員を集めます。時間がないので。おかしい、おかしい。私の計算が狂ってたのかな。パト様はこの場から絶対に離れないで。ソルテが全員を集めてこの星の爆発を私の結界の中で耐え忍ぶから。この星が爆発、なんでそうなった？エラーの現状はこの星の核エネルギーと一体化していたのをウォールが発見したらしいの。つまり現状が消滅すればこの星の核が消滅するのと同義。今からこの星は消滅するわ。待てよ、その理屈でなんで倒したと全員思い込んでいる？まだこの星が崩壊してないということはまだ現状が生きてるってことじゃないのか。なんでそんな当然のことを。エラーの都合のいい判断をしている。まだが、今エラーの体内から出てきたメンバーは少なからずエラーの影響を受けている。ラル、現況はまだ消滅していない。それはありえない。消滅したわ。ヒステリーマザーは私たちの攻撃で消滅した。俺の考えすぎか。ねえねえ、さっきから正気をそこらの連中に肩代わりさせてるけど、これって障害に入るの？ずっと反応してるから消費すごいんだけど。正気、先に言え、いつからだ？あの気持ち悪い物体の体に肩穴が開いた時だね。ぶわーって、僕もさすがに臭かったから全部そこの慈悲の天使に押し付けてたよ。確定だな。体内にいた連中は正気で現状を守る思考回路になっている可能性が高いな。ミラーの、正真正銘最後だ。現状の行き先に当てがある。お前の力が必須だ。俺の憎悪でも何でも食わせてやるから全力で俺についてこい。行き先はアリシアだ。俺が現状ならアリシアを使って回復を狙う。アリシアを乗っ取られる前に俺たちがアリシアを守れば勝利だ。撃破方法は後だ。まずはアリシアを探し出す。遅れるなよ。ごちそうがたんまりー。主様が動く。私の違和感の正体に気づいたのか。なら私は主を信じるだけ。パト様、危ない。私のそばから離れないで。ダメだよ、主様を止めたら。あなたはあなたのできることをして、主様を信じて。きっと大事なことだから。最後の最後に疑ったら全てがダメになる。最後の最後まで、ギリギリまで主を信じ、主の望む理想を最大限に発揮する。それが私たち従属の役割なんだよ。アリシア、今一度私と一つとなりましょう。次はもっと強固な肉体を手に入れることだって。絶対にお断りです。私はずっと後悔してきた。そこでやっと希望を見出せたと思ったら、お前のせいで再度どん底に叩き落とされた。主様の考えなら私は逃げるのが正解。ですがごめんなさい、謙遜のまま逃げ続けるのは嫌なんです。私が混沌を招いた原因なら、私自身が混沌を終わらせる。私は帝王信仰補助列1位、パト様の第二の専属神。殺せるものなら殺してみろ。私も全てをかけて、お前という存在を終わらせる。ご視聴ありがとうございました。動画は楽しんでくれましたか？くれましたか？気に入ってくれた人はチャンネル登録してね。してくれたら嬉しいな。私はもうしてるわ。次も気になりますしね。過去の動画は再生リストで確認できますよ。しっかりまとまってるから見たい動画がすぐに見つかります。それはぜひ見ないとね。見てねー。次の動画までお別れですね。また次の動画で会いましょう。約束ですよ。それじゃあ次回もお楽しみにー。